こんばんは、ナショメラです。今日はですね、D モコラボダンジョンが復刻してきましたので、これに行ってみたいと思います。大樹の旋律という、まあ、クエストですね。まあ、あと10日ということで、まあ、結構時間的な余裕があるので、まあ、何回か行けると思いますね。それでですね、窓の外へのレベル3に行きたいと思います。はい、それでは、フレンドの方をちょっと隠しますね。なんか昨日まで不具合とかで、奇跡の巨神が出る、巨神シリーズの洞窟が、2日間にわたって、まあ、来ていたので、ディルマも、星6にできたので、全員星6になりましたね。こんな感じで、5コー PD で行ってみたいと思います。まあ、そんなに強くないと思うんですけどね。まあ、コラボダンジョンですから、いけると思います。で、お詫びで、まあ、ヨーマキーも、2個か3個だ。3個ですね。3個配られたので。結構、まあ、ステの強化もできましたね。ウォルベンとウルキナが、ヨーマを振り切りました。ので、もう生命が9000とか8000とか、もうすごい数字になってますね。あとはブレイブワーストレベルをね、とにかく上げたいんですよね。ガルナンがまだ上がりきってないですし。ディルマもまだスーパーブレイブバーストを覚えてないので、そこら辺を早く上げたいですね。階層7階層ですね。今、対局商品キャンペーンがまだ続いてるので、それが続いてるうちに回ってしまうのがいいかと思いますね。で、このリーモと女の子っていうキャラはかなりなんか強いキャラらしくて、まあ、コラボキャラの中ではかなり壊れ性能だと言われてるので、まあ、取っておくといいと思います。まあ、できればアニマとかで、やはり欲しいですかね。ただ、前回の聖剣伝説コラボダンジョンをやった感じだと、まあ、ドロップ率はそんな高くはないので、まあ、特定の、そうですね、タイプを狙うとなると結構な回数周回しなくてはいけないのではないでしょうか。うん。まあ、敵はやっぱりそんな強くないのかな。とにかく今はグランドクエストという新しい、まあ、コンテンツが実装されたんですけれども、何しろ今の状態ですとですね、この5体しか戦力になるのがまだいないので、まあ、パーティー分割は不可能なんですよね。なので、まだちょっと挑めませんね。今度なんかピックアップ召喚キャンペーンが来たら、引いて戦力増強しようと思っております。まあ、召喚、絆召喚でバルガスが出たので、それを育てて、まあ、火の単色パーティーは作れそうですね。オルベンとウルキナと、ランシアと、あと、ミセルもいますので、火は結構揃ってます。ただ、雷は、このガルナンしかまだ持ってませんし、木もディルマだけですね。光もテミスだけなので、他の色が全くいない。それで闇に限ってはもう、一体も持ってませんし、ので、まだちょっと駒不足なんですよね。水は今、リヴァイアさんが、星5まで進化しております。まあ、リヴァイアさんも、いずれ育てようと思ってますね。なかなかまあ、使えるキャラのようなので、ただまあ、耐久力があまりないんですけどね、リヴァイアさんは。うん。さて、まあ、特に、やはり問題はなさそうですね。オートで倒せる強さですと、結構、まあ、楽に周回できるので、まあ、最後のボスがどれぐらいの強さかっていうことになってきますけれども、果たしてどうでしょうか。
さて、ボスですかね。はい、というわけで、ディーモと女の子という、まあ、キャラなんですけれども、まあ、光属性ですか。さて、前回でどれぐらい削れるかちょっとやってみましょう。まずはガルナンから、オルベン、そして、エルク。このなんか、オルベンの、このブレイブアート使うと結構重いんですよね。アクションが派手なせいでしょうけど。さあ、どこまで行くかな？まあ、半分は超えそうですか、この勢いですか。お、いいですね。まあ、そこまで強くないのかな。あとは火力ですけれども。まあ、弱点属性のエルクに1400ぐらいが通常できたので、それなりってとこですかね。ただまあ死ぬほどではないかな、この感じですと。今、ガルダンのバフとかオルベンのバフがかかってるので、まあ火力が大幅に増しております。あ、エルクだけがやはり闇だから危ないな。手数がやたら多いですね。あ、エルク死にそう。闇だけが。手数が多いな。まあ一応これ回復しておきましょうか。多分このまま倒せちゃうと思いますけど。足りそうですね。はい、というわけで、さあ落ちるかな？あ、落ちましたね。どうなんだろう、確率は高いのか低いのか分かんないですけど。これでアニマが落ちてたら、なんか、一発終了になっちゃいますけど。どうなんでしょうか。さあ、どうだ。これがディーモと女の子という。あ！アニマだ。あれ？こんな簡単でいいのかな。これリーダースキルのスパーク時確率で BB ゲージが増加というのがかなりなんかいい感じらしいんですよね。まだちょっと試してはいないですけれども、今度試してみようと思います。というわけで今回は、ディーモコラボガンダンジョンでしたけども、なんか一発でアニマが取れちゃったので、もう潜る必要がなくなっちゃいましたかね。はい。そしてダイヤも1個獲得ということで、今回は大樹の旋律窓の外へレベル3でした。ご視聴ありがとうございました。